今月17日に創立100周年を迎える豊橋鉄道グループは今日100周年の記念式典を開催しました。式典では豊橋鉄道グループの100年の歩みがスライド上映されました。また市内線駅前では100周年を記念したラッピング車両の発車式が行われました。車掌に扮した豊橋鉄道の小笠原俊彦社長の掛け声とともに記念号が発車しました。100周年を記念して市内の路面電車は今月17日と来月7日、5月5日の3日間、小学生以下の運賃を無料にするということです。